超草原です。自分のサイトです。タイレックがまたね、こんないいやつ出してますね。かっこいい。自転車の巻き止め皆さん揃いました。なんかちょっとウルキャンみたいになってきました。ここでいいですか？
そうそうそうなんですよね。ここで合わせるんですよ。何メーター？わかんないです。それではいただきます。もうちょいかな。いいね。美味しそうやし。うわすごい。確かに。牛タン熱いっすね。牛タンちょっと厚めにしてもらう。牛タン熱いっすね。でカルビ。柔らかカルビ。すげえ男の食卓感がすごいな。これを持ってなくした。うわすごい。男キャンプやな。俺これ一本食べれたらいい。Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. 僕のチャンネル1万人登録祝いということでスパークリングワインをいただきました。すごいやん。ありがとうございます。てるちゃんがこれ日本酒スパークリング日本酒シャンパンみたいな。どう？おーじゃあてるちゃんもいただきます。一人だあれだよね。てるちゃんもどうぞ。いい。あじゃあ終わり。 Push me out to sea, baby. 飲みやす。フルーティーすごい。美味しい。美味しいよ。皆さんのおかげです。ありがとうございます。カット。
白白プロジェクターでスマブラやります。おお。なんかどうやってやるの？飛んだりとかするのかわかんない。X ボタン。小学生小1なんかってるよ。もう完全にのけとったね。もう一回座ったらもう抜けないです。合成400は。さあ勝負が終わりました。誰が1位なんでしょうか。てかドベ誰だろう。野島丸さんか俺かどっちかよな。野島さん、野島丸さん最初の3ヶ月ぐらいで使ってなくて俺がブルーか。さあ人間のクズがうわー飛ばされました。そして1位はどっちや。まあ俺だろうね。いやー読めないよ。俺何色だか忘れちゃった。どっちだ。俺あ、テレちゃん死んだ。俺じゃないの18億取ったのに。だってそういう場でに俺何本やったっけ。2年目終わった段階で30何億。あ、そう。小島丸さんにいただきました。ありがとうございます。頑張って作ってください後日あげますね。楽しみ。どんなデザイン。どんなデザインしようかな、ね。通りにやればもうすぐ払う。インターバル撮影っていうのが多分あって、それでやるとタイムラプスが。ああ、でも6400でこのカクカク具合ですね。でも映りますね、やっぱり。本当すごい。結構映ってんね。結構映ってますね。300円ぐらい。そんな何百円。面倒くさいから。最近鉄が上がるから鉄と黒金楽しんで。はい、
収完了いたしました。バックパック、これ一応ランタンポールも入れております。プラス、これ背面にね、任天堂スイッチも入れました。なんかいろいろ付け足しが多かったですね。あと忘れ物が、後から入れなきゃみたいなのをね、ちょっと背面ポケットにごちゃごちゃと入れてます。で、着替えとかね、温泉セット、それからゴミ袋をですね、エクスペドに放り込みました。そして、余った食材がちょっと宿にまだあります。こんな感じで、今日は撤収しようかなと思います。